はい、どうもシンプルファイターです。今日からプレゼンソータくんの使い方を解説していきたいと思います。プレゼンソータくんはですね、パソコンのパワーポイントのスライドのセリフを私たちの代わりに愛嬌ある動作や効果音とともに読み上げてくれる可愛いロボットです。パワーポイントさえあれば誰でも簡単に操作することができます。今日は第1回目ということで、プレゼンソータくんにいろんなセリフを喋らせてみたいと思います。と、その前にプレゼンソータくんのセットアップの方法なんですけども、ソータくんのですね、ウェブページのプレゼンソータ取扱説明書、もしくはプレゼン職人の取扱説明書簡易マニュアル、こちらを見てセットアップをよろしくお願いします。すでにこちらではプレゼンソータくんがセットアップされてますので、早速やっていきたいと思います。まずはプレゼン職人を開きましょう。使うソータくんの IP アドレスにチェックを入れて、今回はですね、いきなりパワーポイントのねデータを作っていくとは難しいので、 TTS モードというね、まあテストモードみたいなものがありますので、これを使ってソータくんを喋るテストをしていきたいと思います。ここに発話内容を書きますって書いてますね。とりあえずここに何かセリフを書いてみましょう。こんにちはと。じゃあこれで実行してみましょうね。実行。こんにちは。動いてくれましたね。動作も一緒にできるわけですね。今回はフリーということで、発話に合わせて動くという設定で動作を行っています。こんにちは。いいですね。声質の設定もここで変えれるみたいですね。こんな風に今ソータくんの声ですけども、男性1にしてみましょうかね。こんにちは。渋い。ソータくんの外観にこれ合わないですよね。もう一回やってみましょうか。こんにちは。やっぱり合わないですねこれ。男性2があるみたいですね。男性2もやってみましょう。こんにちは。あー、若い男性の声になりましたね。こんにちは。なるほどなるほど。女性もありますね。女性もやってみましょうかね。こんにちは。ちょっと声震えてない？大丈夫かな。なんか泣きそうな声になってるけど大丈夫？話す速度とかね、いろいろ変えれるみたいです。早く喋ってみましょうかね。ソータくんの声で。こんにちは。早い。遅くもしてみましょうかね。こんにちは。これは遅すぎますね。声の抑揚もちょっとね変えてみましょうか。声の抑揚を大きくすると、こんにちは。テンション高くなりましたね。抑揚を小さくすると、こんにちは。あ、めちゃくちゃテンション下がりましたね。ちょっと悲しそうなこんにちはでしたね。声の高さ変えてみましょうか。声を高くすると、こんにちは。おお、高くなりましたね。低くすると、こんにちは。なるほどなるほど。